多面ちゃんに強くなるパターンを覚える。今回はあんこのべたんを説明します。あんこにのべたんがくっついているパターン、前回の挟まれたとちょっと似ています。こういうパターン知っておくと、真剣ゼミのパンフレットでよくあるように、あ、この問題見たことある、やったことある、知らない人よりは確実にもパターンで覚えられるんで、説明すると、あんこのべたんは、のべたん部分のウッパーワンと、あんこをジャン糖にしたサブロッキーワンと、ごめんちゃんになると。この形を見たときに、パターンでサブロッキーワン、ウッパーワンというふうに、まあ、3秒以内でわかるように、したくてこの動画撮ってます。あんこにのべたんがくっついている場合は、のべたん部分のウッパーワンとあんこ部分をジャン糖にして三面ちゃんを作る。この形を見たら、あ、やったことある、サブロッキーワン、ウッパーワンだなと分かるようになればいいなと思っています。例えば3秒以内に分かりますでしょうか。これはリャンウッパソースチーソーですね。のべたん部分のスッチーソー、あんこ部分をジャン糖にするとリャンウッパソー、三面ちゃんとのべたんのごめんちゃんというパターンです。次、これはリャンウーワン、サブローワンです。まあ、ゼロがあればゼロも待ちになりますが、まあ、容量は一緒で、のべたん、ウッパー、のべたん、リャン、ウーワンとあんこ部分をジャン糖にしたサブローワン、ゼロがあればゼロ、三、六と三面ちゃんですけど、まあ、麻雀はゼロがないんで、この場合は四面ちゃんになりますが、あんこのべたは基本ごめんちゃんです。リャンウーワンとサブローワン。次。これはイースーチーピンとリャンウーピン、イースーチーピンとリャンウーピン、三面ちゃんとのべたんのごめんちゃん、こんな風に上にあんこが来るパターンもあるので知っておくと便利です。まあ、なんとなく3秒ぐらいでパターンがつかめてくるかなと思います。サブロッソーとイースーソー、サブロッソーとイースーソー、まあ、ゼロがあればゼロも、まあ、三面ちゃんなのでゼロも含まれますけど、まあ、サブロッソーとイースーソーの四面ちゃん、端っこに来た場合は四面ちゃんになりますね。これは六球ピンとスッチーピン、
6球ピンとスッチーピン、延べたん6球ピンとスッチーピン、まあ、10があれば10も待ちになりますが、端っこに来た場合は4面ちゃんになります。まあ、パターンが大体つかめてくるかなと。結構実戦でもこのパターンになる場合があるし、このパターンを知っておくと待ちが多い5面ちゃんなので、この形を狙っていくっていうこともできるので、この形になるように狙っていって、この形でリーチをすると、理由は5面ちゃんだからということもできるので、知っておくと便利です。ウッパーワンとスッチーワン、ノベタンウッパーワンとスッチーワン、リアンウッパーソーとスッチッソー、リアンウッパーソーとスッチッソー、まあ、このあんこのべたん、これは実戦でも出るし、知っておくと狙えるんで、初めて聞いたという方はこのパターンを知っておくと応用が効きます。今回は多面ちゃんに強くなるパターンシリーズ、あんこのべたんを説明しました。どうもありがとうございました。